こんにちは、サードラです。今回はこちらですね、今日から実装されました復刻ラクア大騒動イベント、こちらのまずイベントの概要と終了ラインをお話しさせていただいた後に、効率的な周回場所、まあどこを周回するのが一番効率がいいのかっていうお話と、最後にまあそこの周回パー、まあ立ち回りはオートになるんですけど、解説をさせていただこうかなと思います。はい。で、まずイベントの概要ですね。今回がラクア大騒動のイベントが3つですね、クエストを来ていまして、まず1つが通常のラクア大騒動のイベントクエストで、2つ目がチャレンジクエストで、最後にプレゼントクエスト、復刻記念クエストですねっていうのが来てまして、まずこの復刻記念クエストに関しましては1回クリアすれば大丈夫ですっていうのが、報酬が初回クリア報酬しかないので、まあこんな感じで1回クリアすれば終わりですよというものが、まず記念クエスト1で来てるんですけど、これが、まあ、ただ1回終わらせるだけじゃなくて、一応まあ日付ごとに新しく更新が入るようになってまして、お知らせで来てるんですけど、こちらですね、復刻記念クエスト、今来てるのが1で7月の9日まであるんですけど、次26日に2、28日に3、30日に4っていう感じで8までそれぞれ実装が入りますので、まあ新しく追加されたら、まあそれは毎回クリアしていただいて、初回クリア報酬が美味しいのでやってもらえるといいのかなと思います。なので、まあ実装されて1回だけクリアするっていうのがこの記念クエストですねになるんですけど、残りの2つは基本的に周回向けのクエストになってまして、まずは復刻ラクア大騒動、こちらをまあクリアしていただくことでチャレンジクエストが解放されます。で、こちらをまあ周回していただくんですけど、まず終了ラインですねに関しては、今回はもう周回をしていただくことでポイントが2種類落ちますので、まあ、虫ポイントと鉱石の証ですね、のポイントが落ちます。で、これを交換中で交換していくっていうのがイベントの醍醐味になるんですけど、一応今回も終了ラインとしては、僕だったらこれはスルーしてもいいのかなっていうのに関してお話をしていこうかなと思います。で、まず僕だったらスルーするかなっていうのが、一応ですね、今回ただかなり美味しくなってまして、まず星4のお供宝珠は僕はスルーしてもいいのかなとは思います。で、次に僕がスルーするかなと思うのが、まあお供宝珠の星4、星3はここ同様でスルーしてもいいかなと思うんですけど、と、留飲ですね。もう星4、星3をスルーして、まあそれ以外は基本的に全部取ってもらったがいいのかなと思います。ただ、今お話しした星3、星4のお供宝珠なんですけど、これが今後ですね、宝珠をアイテムに交換するっていう機能が後日実装されるっていうのが運営さんから発表されてるんですよね。ってなってくると、星4と星3のお供宝珠ももしかしたら交換対象になって割と美味しくなる可能性はあるので、僕は今回全部取ろうかなと思ってます。ただ、まあ、ちょっとでもスタミナ温存したいという方に関しては、星3、星4のお供宝珠だけはスルーしてもいいのかなっていう感じですね。まあ、できれば全部、ウルクススも含めなんですけど、取ってもらった方が、交換所が来た時は美味しくなるかなと思うので、まあ、取れる方は取ってもらって、スタミナ温存したい方は、この星4、星3お供宝珠と、星4、星3ウルクスス宝珠はスルーしてもいいのかなと思いますっていう感じですね。なので、理想は全部取ってもらったがいいかなと思います。っていうのが、まあ、終了ラインになりまして、で次ですね、周回場所どこを回した方が効率がいいのかっていうお話になるんですけど、基本的に今回周回するのが2種類、このラクア大騒動の普通のイベントかチャレンジクエスト、記念クエストに関しては周回しても意味がないのでどちらかになるんですけど、まずラクア大騒動の10戦ですね、まあ、このクエストの中では10戦が一番効率よくなるんですけど、スタミナが12なんですよ。消費スタミナ12でドロップ数を見ていただきたいんですけど、まず鉱石の証が8で、虫ポイントが41、42になってるんですよね。で、これがチャレンジクエストの一番上になるとどうなるかっていうと、まずスタミナは一緒です。12スタミナ、これは変わらないんですけど、報酬見ていただくと、まず8だった鉱石証ポイントが40に跳ね上がります。これはまあ3体連れていけばもうちょっと増えるんですけど、40になりまして、虫ポイントのドロップ数も49、50になるんですよね。なので、前回は開会イベントですね、開会イベントはイベントクエストの方がこのイベントポイント、開会ポイントは美味しいよっていう仕様だったんですけど、今回に関してはチャレンジクエストの方が鉱石の証ポイントも美味しいし、ここですね、普通の虫ポイントも美味しいという状態になってます。49、50ですね。これがこっちになると、ここですね、41、42に同スタミナでなってしまうので、まあ結論、今回はもうどっちを何回とかじゃなくて気にせずに、チャレンジクエストの第9戦をひたすら周回してもらえればイベントは終わるのかなと思うので、最高率もここになります。はい。で、じゃあチャレンジクエスト第9戦の周回パーなんですけど、一応僕が現状周回しているのはこのパーティーになりまして、ガーディウルクスス、アリシアウルクスス、エリオンウルクススになってます。で、ウルクススを連れてる理由に関しては、今回からウルクススを連れていくことで、前回のリオレースと一緒ですね、あのオトモンボ
ボーナスが入ってポイントが増加が入るのでウルクススを3体引き連れてまして、ライダーはイベント特攻キャラを2体入れてます。でエリオンにしてる理由に関しては僕がシエルを持ってないんですよ。なのでシエル持ってる方に関してはエリオンの枠もシエルにしていただいて、別に今回敵の難易度そんなに高くないのでスタミナ効率重視でイベキャラ3体にウルクスス3体で組んでもらえるといいのかなと思います。で僕はシエルが星3しかいなくて星3はスキルがつかないので、まあ、今回はエリオンを連れてって、まあ、スピードを上げるっていう意味でつけてるっていう感じですね。一応ステータスをお見せしておくとこんな感じでやってます。で技セットに関しては今回ですね敵の情報を見ていくんですけどですね、相手パーティーで今回耐性がちょっと運営さんがいじってまして、火と雷と氷に弱いです。特に雷と氷に弱いので一応ウルクススのオトモン技でもダメージはちょっと通りやすくなってますよって仕様になってまして、あと雷が通りやすいのでアリシアに関しては基本的に SP 効率がいいアリシア自体の30技をセットしてもらえるといいのかなと思います。でガーディに関しては一応タック技で氷技があったりとか、あとこちらですね、あの氷雪投げ氷塊投げかがあるんですけど、これが SP 効率がダメージがそんなに出ないんですよ。で結局やってみた感じヒップアタックが一番ダメージ効率が良かったので今回僕はヒップアタックを採用してるっていう感じですね。でこれでやってもらえるといいかなと思います。で実際にやっていくんですけど基本的にオートですねになります。で一応まあ周回僕のこのパーティーの場合はだいたい5ターン遅くても6ターンには終われよっていう風になってるんですけど、敵が一応ナルガクルガとロアルドロスですね。で両方雷と氷に弱いっていう仕様、まあ、火は 25% 弱いっていう風になってるのでこんな感じでやってもらえるといいんですけど、でこれで1ターン目終わりですね。で2ターン目ここでエリオンは SP が60溜まるので打てまして、アリシャは30技なんで毎ターン入れていくっていう感じですね。でエリオンのネオブレードクルスで削っていってガーディはヒップアタック、これが1170出るんですよね。で氷塊投げかなやった時が1300ぐらいしか出なくて SP が多くてターンの隙間ができてたので、まあ、基本的にこっちのヒップアタックの方が僕はいいのかなと思います。で片方落として殴りですね。でヒップアタックで削っていって次4ターン目なんですけどここですね。で 3P トーンで削って、僕の場合エリオンの60技ですね。これでまた削り入れてヒップアタック、これで4ターン目ですね。なんで大体5ターン目で終わるかなと思います。でここでまたアリシャは30技セットなんで技が使えて大体2700ぐらい出るんですよね。30でめちゃめちゃこれが強いので、でヒップアタックで終わり。で万が一その攻撃が固まりすぎてて残ってたとしても6ターン目はまたエリオンの60技が打てるようになるので、まあ安定して最低でも6ターンでは終わるかなって感じですね。基本5ターンで終わります。でこれで一応1周あたり、まあ、功績が40と、虫ポイントが128もらえるので僕はまあ9000をこのパーティーで、まあシエル引ければシエルに後でエリオンはチェンジするんですけどやっていこうかなと思いますっていう感じですね。はい、じゃご視聴ありがとうございました。これからもモンスターハンターライダーズの動画ガンガン上げていきたいなと思ってますので、一緒にモンスターハンターライダーズ楽しみましょう、盛り上げていきましょうって方はチャンネル登録高評価ぜひぜひお願いします。バイバイ。